近い、今は、溶接してもらうように待ってるんですよ。来てくれるかどうか。今週来る言うけど、いや今のところで、ここまでと言ってても、あんまりここまでちょっとこう強くやってたら穴開くかな。すべて切って、例えばこうそう切ってそうもう甘いところすべて落として、1枚はないんですよ。探してても、1枚なかったんですよ。パネルというか、それで、薄いのところ切って、こんな形でやって溶接するんですよ。2つの方法があって、1つの方法は上からもうそのままで貼って溶接しやすいんですよ。だけどまだこの間で上のところとちょっと待ってください。隙間にね、上からこう形合わせて、上からこう溶接するけど、こことこの間で隙間が残るんですよ。そこのまんまで水が入ってって、なかなか乾かないんですよ。ぴったりの切って、穴の形に板を切る、ぴったりじゃないといけないんですよ。ぴったり切って縫うんですよ。1枚だけにするんですけれども、それが自分でやってみたけど、プロじゃないと、溶接いうより穴開く薄い鉄板だから、溶接機は普通の今うちは持ってるの100ボルトでできないの感じでしたけど、それでプロを待ってます。いつ来てくれるかわからない。いや昔ね頼んでたらすぐ来てくれたんですよ。